いわ。はい、やりましょう。やりましょう。写真撮ったらいい加減起きるかと思っちゃうね。これマジで大きいよね。本当だね。やっぱりさ。どうやった？よかった。うん。また。新道に
じい、これ誰？お客さんすいません。やっぱりここはいいな。よし。なんかポーズこれも見て。あなたここはい。どこ行った？シュポンがいるじゃん。いや、シュポンは。ロゴついてる。シュポン。
じゃあ俺はあれにしよう。味噌カツ定食。一回この肉がいい。味噌や。塩で食う人やもんこの人。お前ちょっと梅の方がカツでかないか？ちょっと買いよめよこれ。あ、ありがとう。これ大事。塩ラーメンやって。あ、まさきの方がでかい。だろう。買いよめよ。いただきます。じゃあ俺ヒレカツやるの見せたら中がこれ見てなんかあ大丈夫よ。なんか来た俺のところになんか来たぞいっぱい。そう。